こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。チベット人たちは元チベット亡命政府首相のゲルテンル氏の死去を悼みました。ダライラマ法はテシルンブジでの教授祈願法要に出席されました。レンバシン主席大臣はバルコピのチベット人居住権の公式訪問を開始しました。元チベット人政治派のナムキ氏がジュネーブサミット2025で証言しました。チベット中国同盟会議はオーストラリア政府に2国間及び多国間協議で中国に圧力をかけるよう要請しました。オーストラリアはチベット青年のリーダーシップと人権擁護研修を開始しました。チベット人と日本人がチベット自立宣言112州を祝福しました。チベット亡命議会代表団はベルギーとフランスのチベット人コミュニティへの公式訪問を終えました。先週日曜日、法はテシルンブジで追悼の祈りを捧げ、兄のゲルテンブ氏のチベットの自由闘争への献身をたたえ、チベット人として速やかに生まれ変わり、チベットに貢献し続けられるよう祈りました。主席大臣、議長、大臣ら中央チベット政権の指導者や高官は、元チベット亡命政府首相の生涯をかけた貢献に敬意を表す祈りの儀式に出席し、中央チベット政権の職員はダラムサラで祈祷会に集まりました。同時に世界中のチベット人コミュニティがチベットの大義に対するゲルテンル氏の貢献をたたえ祈りました。ゲルテンル氏は2月8日にカリンプの自宅で97歳で亡くなりました。1928年にチベットのアムドタクセで生まれ、中国の南米で学び、蒋介石をはじめとする中国の主要な指導者たちと面会しました。共産主義革命の中、1949年に中国を離れ、その後、1952年にインドのカリンプに定住し、チベットの独立と自決権の主張に生涯を捧げました。ドゥンルプ氏はインドとアメリカの支援を確保し、CIA の管轄下の米国のキャンプで訓練を受けたチベット人戦闘員を募集し、1959年、1961年、1965年のチベットに関する3つの国連決議を促進する上で重要な役割を果たしました。また、インドやアメリカとの密接に協力し、1959年にダライラマ法のインド脱出を支援し、チベットの外交関係を強化しました。1979年には、鄧小平との会談を開始し、チベット問題への解決に向けた将来の中国とチベットとの対話への道を開きました。トゥンルプ氏は1991年から1993年まで第9期内閣のチベット亡命政府首相、いわゆるカルンチュパとして務め、第10期内閣では公安大臣としてチベットの自由闘争に尽力しました。今週木曜日の朝、ダレイラマ法はインド・カナダカ州バラクピのタシルンボジーで1万6000人を超えた大勢の人々に白タラ菩薩教授感情を授けられました。水曜日には同じタシルンボソ院でダレイラマ法の教授祈願法要が捧げられました。式典では伝統的な祈り、供物法の教授を祈る読経が行われました。ワジラジジェプトゥクとタシルンブの僧侶たちがマンダラと聖なる品々を捧げ、その後、法の2人の指導者によって書かれた教授祈願の祈りが捧げられました。法王は演説の中で教授祈願への感謝を述べるとともに、僧院や歴代のダレイラマとの深いカルマ的なつながりを示しました。住職のジジェプトゥクは法に敬意を表し、困難にもかかわらず、すべての生命に対する揺るぎない献身をたたえました。法王の90歳を記念して、僧院では動物の命を救い、ギャワギンドゥルクの金と銀の像を奉納し、ダレイラマの生涯に関する29巻の全集を贈呈しました。また、僧院の生徒たちが書いた法をたたえる本も贈られました。法王は約2ヶ月間の滞在中に謁見の教科、僧侶の任命、祈りを導かれ、また討論会に出席されました。住職は亡命先の僧院再建への法の支援に深い感謝の意を表し、法のご教授と今後の訪問の成功を祈願しました。
今週火曜日、ペンパシン主席大臣は南インドのチベット人居住権の公式訪問のため、バンガロールに到着し、バラコビで地元の指導者やコミュニティメンバーから温かい歓迎を受けました。水曜日には、チャシルンボジーでダレイラマ法の教授祈願儀式に出席し、その後、セラメ総院とセラジェ総院を訪問しました。訪問中、大臣は法の平和、非暴力、チベットのアイデンティティに対する生涯にわたる献身を強調し、宗教や政治的な違いを超えたチベット人の団結を呼びかけました。また、インドの支援に感謝し、地域社会との強い結びつきの必要性を強調しました。また、中国のプロパガンダの拡大について言及し、民主主義とチベット文化の保護に対する中央チベット政権の尽力を振り返りました。2月9日、元チベット人政治派のナムキ氏がスイスのジュネーブに到着しました。ナムキ氏は第58回国連人権理事会会合を前に、2025年ジュネーブサミットに参加し、チベットの人権擁護を訴えました。5日間にわたる人権擁護活動で、ナムキ氏は国連人権高等弁務官事務所職員、国連常駐代表部、特別報告者らと会談しました。あらゆる国の大使がチベットへの支援を表明し、一部の大使は外交的な支援を約束しました。また、ナムキ氏はスイス代表のティニチュキ氏、情報国際関係省の人権擁護課長のドゥテンキ氏、国連人権擁護担当課のプンソトピエ氏とともに6カ国の代表と会談し、さらに追加の会合も予定されています。これらの活動はチベットにおける中国の抑圧を強調し、今後の国連の政策に影響を与えることを目的としています。2月8日と9日の2日間、チベット中国同盟会議がキャンベラ大学で開催され、チベットの中土政策、中国の人権侵害、民主的変革に焦点を当てました。チベット情報局がオーストラリア、ニュージーランドの中国共産主義政権、被害者同盟、中国民主同盟、民主的中国連邦、オーストラリア、ニュージーランドのチベット中国友好協会、そして中国チベット人 NGO 連絡協議会との協力のもとに開催されたこのイベントには、チベット人、ウイグル人、法輪功修行者、そして民主活動家など約50人が参加しました。会議の最後には中国の人権侵害を非難し、チベットの宗教的伝統に対する中国共産党の干渉を拒否し、チベットに関する交渉を促すという7項目のアピールが発表されました。また、同盟の強化、中国当局者への制裁、人権擁護と両親の囚人の釈放に対する外交的な圧力も求められました。参加者たちはダレイラマ法の90歳の誕生日に大規模なイベントを開催することを約束しました。オーストラリアチベット青年リーダーシップ及び人権擁護研修が今週ブルーマウンテンのカルナリトリートセンターで開催され、オーストラリア全土の6つの地域から集まった30人の若いチベット人が参加しました。チベット情報局が主催したこのワークショップは、参加者にリーダーシップスキルを身につけさせ、中央チベット政権、チベット支援団体、地元の政策立案者とのつながりを構築することを目的としています。中央チベット政権のテンジンレシェ報道官は基調講演を行い、若者たちにモチベーションを維持し、チベットのために貢献するよう呼びかけました。特別ゲストのスジー・ワン・オプドフ省議員は、ダルクド・ガンドンガラの統治に敬意を表し、チベット人とオーストラリア先住民であるアボリジニコミュニティとの間で認識されている戦いを強調し、若者たちに人権擁護活動や地方統治に参加するよう促しました。今週火曜日、ダレイラマ13世が1913年にチベットの自立を宣言してから112週を記念し、チベット人と日本の支援者たちが東京の新宿歴史博物館に集まりました。SFT で知られる Student for Free Tibet と在日チベット人コミュニティが主催したこのイベントは、この歴史的な日の重要性を広く知らせ、中国がチベットは古代から中国の一部であるとする主張に反論することを目的としていました。ダレイラマ法日本代表部事務所代表のアリアツワンゲブ博士は、チベットが古代から独立した国家であり、共産党がチベットに対する主張は正当化するために歴史を歪めていることについて話しました。また、元朝と清朝は中国を征服した外国の王朝であり、中国共産党がこれらの王朝からチベットを継承したとする主張は根拠がないと述べました。
チベット亡命議会の定期訪問プログラムの一環として、議員のトゥプテンワンジン氏とトゥプテンギャツー氏は2月7日と8日にかけてベルギーのチベット人コミュニティを訪問しました。市内ではチベット事務所ブリュッセルにおいて、国会議員の要請により、ベルギーチベット協会の新旧メンバーによる会議が2回開催されました。この2人の議員を含む代表団はカマスナムギャツリン仏教センターでの公開イベントに参加し、ダライラマ法14世の恩恵と貢献、中央チベット政権の皇族、そして中道政策の根拠、道筋、結実についての見解を述べました。火曜日、代表団はヨーロッパツアーを終えてフランスを訪問し、199人の生徒が通うパリのパリオチベット終末学校を訪れ、授業を見学し、運営について説明を受けました。また代表団はフランスのチベットコミュニティとチベット事務所が主催したパリ・ウェセリン・ダルマセンターでの集まりにも参加し、そこでは元チベット亡命政府首相のコーゲルテンル氏への祈祷会が行われました。議員たちはチベット人に対しダライラマ法への感謝を忘れず、中央チベット政権を支持し、任意供出金であるチャトレールの支払いなどの市民としての責任を果たすよう呼びかけました。また中央チベット政権の統治と中道政策についての概要も説明し、フランス訪問は代表団を称えるコミュニティ主催の夕食会で締めくくられました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。